ショービーネット TV の皆さん、ぶらり途中下車の旅の滝口純平でございます。皆さんに申し上げたいのは、今の若い方は、すぐに仕事がある、すぐに、アニメの主人公になれるというような安易な考え方の方が多いようですが、やはり勉強しなくては、一人前の声優あるいは一人前の俳優にはなれないと思います。私ども若い頃は随分勉強しました。海岸で、大声を張り上げて、いろんな発声勉強をしたり、それから先輩の古い俳優さんたちにいじめられながら、いろいろと苦労して、で、だんだんと一人前になってまいりました。で、一番大事なのは、今の若い方は、休憩中でも自分でレッスンしないことなんですね。雑談ばっかり交わして、これで大丈夫かなと思ってると、本番になるとみんなとちりますね。我々はその時間が、芝居と違って稽古時間が少ないですから、一生懸命、テストと本番の間も一生懸命練習しますが、若い方はやらないんですね、不思議に。で、雑談でアハハ笑ってて、で、本番になると閉じて、すいません、ね、もう一回。そういうことはやはりね、基本的に反復練習、反復しないで、品物にしようという、そういう方の演技は品物になりませんので、反復反復、一言のセリフを100回200回反復して練習するのが、一番、いい方法、牛の歩みのようではございますが、これが一番いい方法で、途中脱落しない最善の方法だと思います。皆さんはやはり牛ののろみで、のろさで結構ですから、やはり反復練習ということをまず頭に入れて、例えば一言「ああそう」という言葉でもいろんな角度から表現法がありますから、それを、50回でも100回でも練習する、これが一番大事だと思います。俳優になる皆さん、声優になりたい皆さん、このことをよく考えて、勉強してください。それでは今日は「ぶらり途中下車の旅」の滝口純平でございましたが、これで下車させていただきたいと思います。失礼しました。